皆さん、こんにちは。ちゃんまです。お元気ですか？いつもご視聴ありがとうございます。そして毎回温かいコメントくださるお一人お一人の皆様、本当に感謝しております。ありがとうございます。お名前すべて覚えております。心から感謝しております。ありがとうございます。皆さんいかが最近お過ごしですか？どうですか？夏物着ましたか？セール品買ったけど着れましたか？たくさん。夏物を張り切って買ったのに、そのうち着ようかなと思って大事にしてたら、天気が悪くなって寒くなって、そんななんかチャラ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 夏物着るような天気でもなくなって、でちょっと天気良くなったなと思ったら、今度世の中がお出かけムードじゃなくなってきたりして、この夏はなんか微妙な感じですね。もう残暑ですもんね。もう9月の声聞いたら秋ですよね。まあ多少暑くなってまたおしゃれして出かけていけるような時が来るのかなとも思いますけども、やっぱり本当に完全に夏みたいな格好おかしいですよね。さすがにもう9月になったらどっかちょっと秋っぽい感じも皆さん入れておしゃれしていくのかなって思いますけども、はい、そんなこんなでなんかまあメンタル大丈夫ですかっていうお話なんですよね。なんかこうお盆中お休みあって、その間もずっと全国的にお天気が悪くて、まあお天気が悪いとなんとなく気持ちもすっきりしない、もう直結してますよね、結構太陽と人間のメンタルって。そんなにこう遊びに行ったり旅行に行けたりする状況でもないし、でだんだん全国的にちょっとお天気も戻りつつあるのかなっていう感じもあるんですけども、まあ、今日も仙台なんかも曇ってますし、ジメジメしてますし、でコメントとかね、読ませていただいても、なんとなく気持ちがすっきりしなかったんですっていう方もいらっしゃったんですよね。で、あ、私もと思って、なんかそういう方もいらっしゃるのかなと思って、こういう動画を撮らせていただいてるんですけども、夏休みって違うんですよね。いつまでとかね、仙台だともうすぐですね、もう終盤ですね。やっとこさって感じですね。自宅でこうやって私動画撮るじゃないですか。お料理にしても語りでもファッションでも何でも、もうね、誰かがね家にねいると思うと、やっぱりね、なかなかね、お料理はいいんですけど、こういう動画がね、なかなか難しいんですよね。集中できないというか。それでね、今もうさすがにと思って撮りたいと思って撮ってるんですけど、現在の時刻朝の8時50分です。まだ朝ごはんも食べてないし、起きてメイクして着替えて、まだね子供たちが寝てるんですね。なのでその隙にと思って撮っております。本当にね、これ皆さんね、疲れ出てませんか？なんかね、私のチャンネルの視聴者様は子育て世代と、あと子育てを終えられた先輩お母さんと、まあ、あと若い方もいらっしゃいますけども、結構だいぶいると思います。現在進行形で子育てされてる方、はい、まあね、その赤ちゃんのお母さんもいるだろうし、保育園、幼稚園、小学校、小学生、中学生、高校生、いろいろいると思うんですけども、まあその手間のかけ方なんでしょうけどね。まあ、勝手にやってとか、あと適当にやってとか、あと何、自分たちで作ることをね、こう覚えて、ちゃんとそこは教えてやらせてるお宅もあると思いますけども、
私がね、子供の時にやっぱり母も仕事してたので、例えば土曜日早く、当時週休2日じゃなかったので、土曜日とか当時の学校って週休2日じゃないので、土曜日とか、なんか喉がやっぱり朝だからおかしい、当時ですね、土曜日とかも給食なくて帰ってきて、3時間授業でしたっけ、土曜日って。で、帰ってきて自分でなんか適当に作って食べてたりしてたんですけども、やっぱりそういう風にしてたから、自分が子供産んだ時には何でもやってあげたいな、何でもやってあげるお母さんになりたいなって思ってたので、やっぱり何でもやってあげてたんですよね。徐々にね、今はもう中学生になって、私が例えばいない時とかも娘もあるもので食べるようにだいぶなってきたんですけども、やっぱり手のかけ方だと思うんですけども、なんかやってあげたいけどやってあげすぎるとこの子たちのためになるのかなとか思いつつも、でもやってあげれるならやってあげたいなとか、もうその葛藤なんですよね。まあ私の最近のお話をしますと、やっぱりちょっとどっか、このコロナの状況が全国的に、決して以前よりもいい方向には行ってないじゃないですか、それでテレビをつけるとやっぱり悲しいニュースが多くて、やっぱり母親なんで、やっぱりお母さんと子供の話とかが入ってくると、もう一気にその悲しい気持ちになってしまって、やっぱりそこからちょっと気持ちをね、そこからそう気持ちをこう切り替えるのにちょっと時間かかったりして、そういうことがこう積み重なっていくと、なんとなくこう自分のメンタルも不安な気持ち、何がっていうわけじゃないんですよね、まあコロナが大きいとは思うんですけども、決定的なこう理由がなくても、なんかモヤモヤする、すっきりしないな。で、通常だったらそんな時は友達と食事に行ったりとかお茶したりして発散してたものを、やっぱりそういう自由も聞かないじゃないですか。そうするとどんどんそういうストレスが蓄積されていくなっていうのは実感してますね。やっぱり一番、まあ、世の中全部世界的にそうだと思うんですけど、なんとなく不安なんですよね。ただ普通に生活してて、例えばテレビとか携帯を見ないにしても感じるんですよね、肌で。例えば夜コンビニに行くじゃないですか。ちょっといつもだと駐車場に車が止まってて店内にも人がいるのに、ああこんな時間でももういないんだとか、なんとなくね、こう肌で感じますよね。結構ねコメント見ても、たまにこう気持ちがすっきりしないんですよねとか、でそこでちゃんまさんの動画を見て元気になりましたとか言っていただくことがあって、もうそれはすごくめちゃめちゃ嬉しいんですね。そういうのを見ると、あ、やっぱりこういう気持ちの人が今たくさんいるんだと思って、で私も基本元気なんですけど、やっぱりそういう、さっきもお話したみたいに、もう情報がもう黙ってでも入ってきちゃうから、そうするとその悲しみのスイッチにが入って、ぐーっとこう引っ張られちゃうんですよね、やっぱり悲しんでる人の話を聞けば、そっちにこう気持ちが持ってかれるので、だからこういうそのコロナだけじゃないですけども、季節の変わり目ってね、いろいろ
不安定だし、で天気が不安定ってことはそれはすごい人のメンタルにもすごい左右することなので、うん、今ね皆さんどんな気持ちでお過ごしなのかなっていうことをちょっと知りたかったです。うんね、自分だけじゃないんだっていうふうに思うと人ってなんとなく安心するとこありますよね。私も常に元気もりもりでやってますけども、やっぱり多少ありますよ。これはグーってなる時もあるし、なんかなんだろうこの気持ちって、なんか沈みがちだなって、あ天気かな、なんだろうって。でも人間の脳ってネガティブな思考をするようにそもそもできてるので、多分当たり前なんですよね。だからそれをそういうふうにしないようにするためにいろいろ今ねそういう自己啓発とか本がたくさん出てたりとかね、そういうのってもう理にかなってて、そもそもがもうそういう思考なんで人間って根っからのポジティブっていう人って本当に10人いたら2人ぐらいなんじゃないですかね一番ね今楽しいのもそのコロナが落ち着いたら何々しようねっていう話をしてる時が一番楽しいかなと思いますね。うん、まず旅行に行きたいです。本当に旅行がもともと大好きで、家族でも必ず年に何回か旅行してたので、まあたくさんいますよねそういう方絶対。だからこういう時になんかアウトドアでこうキャンピングカーとかあったらいいですよね。キャンピングカーで移動してそこで寝て自炊してとかだったら全然楽しめますもんね。だからでも私は基本的にそんなアウトドアでもないのでやっぱりホテルとか旅館に泊まって美味しいものを食べてっていうのが好きなので、旅行に行きたいですね。なんかね子供たちがちょっと大きくなってちょっとね遠くに旅行に行けるようになったら、伊勢神宮とか出雲大社とか箱根神社とかそういうなんか神社を巡りたいんです。はい、あと京都にも行きたいし、なんかすごいそういう国内の、あといい温泉、いいお湯の温泉にも行きたいし、そうですね、家族で行きたいのはやっぱりディズニーリゾート。息子がねまだ離乳食の頃から連れて歩いてたんです、ディズニーは。だからなんか家族の共通の好きなものがディズニーなんで、今でも子供たちも大きくなってそんなに仙台でついてこないですけど、ディズニーだったら行きたいって言うんですよねでそのうち娘ももう高校生になったら友達同士行くだろうし、で今しかないんですよね。その今しかないのがこの状況っていうのが本当にもどかしくて、家族の思い出ね作りたいなって思います。本当に皆さん今のねこの時期をなんとか乗り越えて、まあここまで来ると気をつけながら息抜きしましょうっても言いづらいんですけども、はい、今日もね取り留めのない話で、とにかくでも私もこうやって皆様に向けてお話しさせていただいたらちょっと気持ちがね軽くなりました。だからこう誰かに話すっていいですね、やっぱり。なんか話せる相手がいるんだったら話すのもいいかもしれないですね、これ。そうですね、なかなかなんかこう何かないとなんか人に言って話せないですけどね、なんか不安なんだよね、なんか気がめいるんだよねってまあ言える場合もありますけど、この世の中のこの状況をなんとか皆さんで乗り切って明るく、なるべく明るく元気に暮らしていくといいのかなって、まあ、自分に言い聞かせております。はい
い、皆様今日も最後までお付き合いいただいてありがとうございます。今考えているのはですね、その夏に大した出番がなかったファッションコーデっていうのをやっていきたいかなと思います。ただ秋っぽくちょっと秋も来ますってやりたいかなと思ってます。本当にね、一回も着てない服がねありますね。考えられないですよ。私買うとすぐ着るんですけど、本当に着る機会がなかったですね、うん、寒くなっちゃったし。それではまた次回の動画でお会いしましょう。